ここからはフォルツァ SE 相模原です。今回はハードワークからチャンスを作り出すニューフェイスの参加状に迫ります。ここからはアリオ橋本の提供でお送りします。フォルツァ SE 相模原、今回は育成型期限付き移籍で加入した母屋ゆくと選手です。よろしくお願いします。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 どうですか、慣れました？まあ、そうですね、まあ、町の雰囲気も、まあ、あのみんなのチームメイトも、まあ、自分結構緊張しないタイプなんで、あ、本当ですか、はい、まあ、溶け込むのは早い方かなって思います、うんうん、チームの雰囲気としてはどうですか？雰囲気もだいぶなんか軽い感じになったっていうのは聞いたんで、すごくいい流れになってるんじゃないかなって思います。先輩とかどうですか？あ、もうめっちゃいい人ばっかりでどんどん話しかけてくれますし、本当にいいチームだなって思います。大学の時に教職の、はい、あの課程取ってて、ここに帰って、はい、あの授業する機会があったんですけど、その時の担当の先生に言われた言葉で、その準備を失敗するものは、失敗を準備しているっていう言葉がすごく心の中に残ってて、その準備っていうのはどういう準備をされるんですか？そのプレーのための、まあ、練習もそうですし、うん、まあ、練習に入るための体のケアもそうですし、うん、心もそうですし、食事もそうですし。食事、はい、どういうのを取られてるんですか？まあ、そうですね、試合前は結構炭水化物は多めで、はいはいはい、脂質少なめになってくるんですけど、はい、まあ、でも最近心がけてるのは胃腸の働きを良くするっていうのを結構心がけてて、はい、乳酸菌とか、腸活ってやつですか？あ、そうそうそう、食物繊維とかを意欲的に取ったりしてます。はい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 、試合前のルーティンとかってあるんですか？意識をしないっていうのは、うん、何かずっと意識してて、これは絶対にやるんだっていうのを決めちゃうと、それができなかった時に結構ダメージがあると思うんで、その何が起ころうとも大丈夫だよっていう風な感じで意識をしないっていうのをやってます。お、なんか緊張したりとかしないですか？それはしますあれでも最初そんな僕緊張しないタイプなんでみたいな感じだったから。違うんです、なんかまあめっちゃ上がっちゃうんで。そうなんですね。はい、逆にそういう上がらないために一回落ち着かせる時間を作ったりも、はいはい、深呼吸とかなんかすでに緊張してるんですみたいなことをやってます。あ、なるべくね、気持ちとしては落ち着かせて、はい、すぐ上がっちゃうんで、うん、大丈夫大丈夫、いけるいけるみたいなぐらいの気持ち。めちゃくちゃわかります。関西人って意外と緊張しいなんですよね。いや、そうなんですよ、大きく見しちゃうんですよね。そうなんですよね、恥ずかしいのにね、はい。めっちゃ犬好きで、まあ、実家でも飼ってるんですけど、特に柴犬が好きで、うん、街中で柴犬が散歩してたり、はい、まあ、ちっちゃい柴犬が暴れ回ってるところとか見るといいなって思いますね、はい、それは写真に撮ったりしちゃうんですか？あ、それは他のは撮んないですけど、はいはい、まあ、自分家の犬はめっちゃ撮りますねお名前は何なんですか？ミュンちゃんっていう。ミュンちゃん、すごい可愛い。マジで可愛いですなんでミュンちゃんなんですか？なんか姉がミサキって言うんですけど、はいはいはい、でユクトで、はい、ミーとユーとって、でなんか最後にうんついてミュンちゃん。かわいい、はい、ミュンちゃんはもう常にかわいいんですか？めっちゃかわいいですじゃあ、はい、ちょっとエアーでやってもらってもいいですか？ここに、はい、じゃあミュンちゃんがいます。まあ、帰ってきて、はい、帰ってきました。まあ、いつもバーって来てくれるんで、あ、ミュンちゃんかわいいなみたいな感じになるんです。声高、はい、全然違うじゃないですか。全然違うっすよ、デレデレになりますマジで試合前はもう、はい、スンってなってんの。スンってなってミュンちゃん、ミュンちゃんってなるんで全然違うそこはね、はい、切り替えてやっていきたい。そうですね、切り替えも大事です、はい。まあ、上下動と、はい、あの攻守にわたって、ランニングをすることと、うん、まあ、それを90分間切らさないというところと、あと、まあ、左足のキックには自信があります、はい、手は右利き。あ、手は右利きっすなんですけど、はい、利き足は左なんですね。そうっすね、左っすね。あとドライヤーとか、うん、こっちって どっちなんですかね。確かにドライヤーの時はどっちがどっち持つんやろうってなります。
そうですよね。あとまあ包丁とかハサミとかぐっちゃぐちゃっすね。珍しくないですか？結構変態っすよね。いっぱいいろんなやつ。あ、言っちゃっていいんですか？あ、いいっすよ、いいっすよ。じゃあ変態ですね。おかしいっすよね。はい、特にどういうプレーとかは？あ、まあクロスは結構好きっすね、自分は。うん、得意っていうか、まあ、クロスが好きっすね。意識してることとかって何かあります？そうっすね、まあ、あの味方と合わせる部分で、うん、あの俺ここに走り込んでいくから、はい、あのもうツータッチでここに上げてくれとか、うん、逆にそれをフェイクで使って、はいはい、その裏のやつ見といてくれみたいな、はい、そういうところは意識してますね。こう目線とかで。あ、もうそうですね。で目線で逆にフェイントもかけられるんで、はい、見分けるふりしてキーパーちょっと寄せといてその裏とかなるんで、はい、では、はい、最後にファン、サポーターの皆さんへメッセージをお願いします。まあ、自分が、レンタルで、お覚えいただいて、SC 相模原に、もたらさないといけないところは重々承知しています。で最終的に、J2 昇格という目標を達成するところを本当に皆さんと実現したいと思います。本当にその喜びをピッチ上で爆発させたいので、そのためにも、皆さんと共に頑張っていきたいです。応援よろしくお願いします。ここまではアリオ橋本の提供でお送りしました。